番組の途中ですが、人造人間情報を伝え、おお、次人造人間だ。なんでみんな闇化してんの？みなさんこんにちは。見てください、パーフェクトセルいます。師匠になってくれると思うんで弟子入りします。そうだな、お前にするか。喜ぶがいい。お前はゲームの参加者に選ばれたのだ。まずは自己紹介しておこう。私はセル、完全にして究極の生命体だ。私は退屈していてね、先ほどちょっとしたゲームを思いついたのだ。不完全な存在のものを構築してやることでどこまで強くできるか実験してみようと思ってね。どうだ、私の紅茶を受けてみる気はないか。もちろんです。レベル30にもなっていないようだな。これほど弱くては鍛えるどころではないな。お前では遊べんようだ。マジっすか、30になったらダメなんだ、残念。でもこれランダムっしょ出てくんの。時の海王神、行きますけど、これ人造人間ってことでいいんだよね。ちょっとねリベンジします。コメントの方で18号先に倒した方がいいっていうのを聞いたので、それでちょっとやってみたいと思います。人造人間情報をお伝えいたします。現在襲われているのは西の都の南方900人。はい、じゃあやっていきますか。飛ばしますね、これは前回見たんで。はい、ということで敵をすべて倒すということなんでやっていきます。まあ前回は仲間に使えるアイテムを購入していこうっていうことを言ったんですけども、コメントの方で、18号から先に倒すと、まあ、やりやすいっていうね情報等をもらったので、それでまずはねやってみて、まあ、できなかったらまあ次考えるって感じですね。やっていきます。かっこよすぎだろ。18号の方が弱いっつってんだね。ケツ。 あなたは。へえ、トランクス以外にもまだ私たちに向かってくるやつがいたんだね。お前も俺たちのおもちゃにしてやるよ。おい、つか17号がめっちゃ襲ってくんだけど俺を。俺が取る。ガキが懲りない。お前たち気に入らないんだよ。マジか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 。これでもよし。さあトランクス粘ってくれよマジで。うわマジか、めっちゃ飛ぶんだけど。その中、おーマジか。私たちより強くなったつもりか。前に殺した孫悟飯ととっとと消えろ。あんたも嘘。やっぱり俺じゃダメなのか。邪魔だ消えろ、邪魔だ消えろ。もうなんとかトランクス粘ってんな。完全に消え去ってしまう。今んとこは粘っていけるって感じじゃないこれ。よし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 、いけるか。結構いい感じじゃない。ちょっと
回復しようかな。オッケー、17号もうやばい。うわ、めっちゃ投げられるんだけど。うわ、やばいやばいやばい、トランクスやばい、トランクスやばい、マジやばい。やべえ、トランクス死ぬ。やべえ、マジギリギリだこれ。あー、惜しい、めっちゃ惜しいじゃん。この未熟者め、もう一回行こう。これいけそうだわ、これめっちゃいけそう。よし、敷き直していきます。ただな、やっぱりトランクスがちょっと怖いから、俺にね当たるようにと思ってさ、来たら自分が負けるというね。そうはいくか、ご飯さんの敵俺が取る。ガキが懲りないね。お前たち気に入らないんだよ。さあいいよ、結構いい感じで HP を削っております。おい、17号現れんなよ。でも完全にあれなんだね、トランクスの方には行かないんだ。なんかすごい行ってたよね感じたんだけど。やべえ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 、私たちより強くなったつもりか。前に殺した孫悟飯とそう変わらない。おいおいおい、ちょっとやばいんじゃないこれ。あんたもくそ、やっぱり俺じゃダメなのか。強っ、何今の。この未熟者め、基礎くは、マジいけそうなんだけど、必殺技かな、わかんねえ。18号どこのタイミングで打ってくるのかはちょっとわかんなかったんだよな。あなた、へえ、トランクス以外にもまだ私たちに向かってくるやつがいたんだね。とりあえず18号、お前も俺たちのおもちゃにしてやるよ。そうはいくか、ご飯さんの敵俺が取る。ガキが懲りないね。お前たち気に入らないんだよ。邪魔だ、消えろ。そうだよ、そうだよ。どこまで削れるか。危ね。よし。これでも。うわ。吹っ飛んだ。マジか、これはなんだ、これは。この技はなんだ。その程度で私たちより強くなったつもりかい？前に殺した孫悟飯とそう変わらない。やべえ、トランクスがやばい。くそ、やっぱり俺じゃダメなのか。どこ行った？完全に勝ってしまう。
やばいなこれ。これトランクスやべえな。とっとと消えろ。トランクス近く行くな、近く行くなってば。やばい。トランクス近く行くな、マジでバカ。死ぬんじゃねこれ。あーやっぱ買いに行くわ。この未熟者め、基礎からやリトライしちゃった。とりあえずこれでダメだったらマジガチで次買いって確実に倒します。へえ、トランクス以外にもまだ私たちに向かってくるやつがいたんだね。お前も俺たちのおもちゃにしてやるよ。そうはいくか。ゴハンさんの敵俺が取る。ガキが懲りない。人を任せてやるぞ。お前たち気に入らないんだよ。これでもたまるくらいな。そうだよ。マジか。そうだよ。その程度で私たちより強くなったつもりか。前に殺した孫悟飯とそう変わらない。あんたもくそ、やっぱり俺じゃダメなのか。これがなん、あれどこ行った。やべえぞ。人を吹かせてやるぞ。完全に消え去ってしまう。どこ行った。あーダメだ。あートランクスさんよ、頼むよ。この未熟者め、基礎から叩き直してやる。ということで完璧諦めて次こそ確実に倒します。すいません、何回もリベンジ申し訳ございませんでした。それではまた次回の動画でお会いいたしましょう。さよなら。では、次回も、ムダ毛チクゲ動画でお会いしましょう。